当に壊れてるかチェックしろ。おうよ。さっさと直りやがれ壊れてるぜ。どう見てもあんたがとどめ刺したろ。は？うち悪くねえし。まずいぞ、外の空気に当てられたら即死だ。ねどうする？おう、どうした？何してるんだ？何ってもちろん寒さ対策だろ。知ってるか？焚き火ってあったかいんだぞ。そんなことくらいわかってる。TPO ってもんがあるだろ。TPO？ダメだこいつ早くなんとかしないと。とりあえずそいつを消せ。はぁ？私に湿ってかよ。まずい。寒さが来るぞ。ゼロー。